仮想の宴来ました。スタンバイにバタバタしちゃって、もうレース始まるっていうんで、まあ、とりあえず行きますかね。はい、今日もダート走ります。第3レースなんで、まあ、ちょっと出馬表まだチェックしてないんですけど、まあ、正直、緊張します。とりあえず、出し切れる力出し切ってやっていこうと思います。仮想の宴2023勝者イナーリー。仮想の宴2023準優勝岸が前残りオデーリーグちくしょう。前回2位だったけど今回は惨敗だ。もう負けにも入ってねえよ。でもな、これで終わりじゃねえぞ。次回、いや何度でも俺は挑戦して今度はベルトに挑んでる。ちくしょう。いやダメだったよ。去年1着取れたけど今年はダメだった。でももうあと10倍いや20倍何倍でも強くなってまた来年帰ってきてやるからな。来年は勝つ。 OK です。普段入れないところなんで、非常に、いい経験なんですけどもね。まあ、去年もあったですけど、まあ、ちょっとこういう時じゃないと、こうやって撮れないんでね、撮影楽しんでいこうと思います。やっとレース終わったんで、キュウリとビールいただきます。イエーイ。今度する場では、ゆずりらにご協力お願いします。よろしくお願いいたします。今回もヨシさんから、いろいろご連絡とかねいただいたりとか、撮影者の、相馬パイセンはスタッフで、一緒にイベント運営してくれたりとか、去年のこの日にヨッシーさんと知り合ったんですよ。本当にドラマ的な話で、1年、こうやって仲良くさせていただくことができました。はい、ね、普段のコレカサにも来てくれたりとか、あとはマルシェでしたね。あれは非常に僕としては達成感、ね、はい、第一歩とさ、そうですね、はい、そこの公園で、大きいマルシェがね毎年年あれ年2回で決まってる、年に1回2回ぐらいですね。はい、はいはい、とても大きいマルシェがあるんですけれども、そこでコスプレして出させていただいたりとか、非常にいい関係をね持たせていただいております。今回はね仮装の宴ということで、お世話になりましたけれども、はい、今年もまだね、はい、いろいろイベントありましたら、はい、ぜひよろしくお願いします。はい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 、じゃあありがとうございました。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様でーす。はい、来た来た来たー、拍手ちゃんと何度やっても拍手してくれるっていうね、テイク2でもちゃんと拍手してくれるっていうね、いや、仮装の宴もうすぐ終わりですけれどもね、はい、まあ、このイベントメインはレースなんですよね、はい、ダートレースなんですけど、まあ、去年ね一着取れたんでね、今年防衛したかったんですけど残念ながら、ちょっとねベルトが映っちゃいましたね。そうですね、もう何度タイトル戦線に食い込んでもことごとく負けるような感じになってますけどね。まあ、諦めが悪いですからね。本間さんも G1 全部負けようが、あの人はね元気よくファイトしますので、オフコールになってるんですよ。本間さんも頑張ってほしいですね。まだこれから競馬もやるんで、こうやってやっぱりコスプレして撮影もやって競馬も楽しむ、まあ、こんなイベント多分日本どこ探してもないんじゃないかなと思うんで、こうやって僕らね、ちょっとバンドチャンネルでやってますけど、バンド関係ないんですけどもね、でもまあはっきり言って音楽好きなんだよねっていう人とかも繋がれるから、入り口どこになるか分かんないからね、まあ、あとはチケットの損益をここで補填してるってのもあるからね。まあだいぶそれの損益出ればいいな。レースやったりとかご飯食べたりとかしてなんで帰ろうと思います。そんな感じで、じゃああと残り少ない時間ですけれどもね、楽しんで帰りましょう。お疲れっす。